シューター OK って言ってますね。OK じゃなくても始めていくんですけどね。はい、それでは最初のエピさんこちらですよ。はい、こちら沖縄県に住んでいる毒蛇のハーブ、そう、ハーブスネーク。攻撃耐性のホクロを巻いた状態などを360度どこにでも攻撃をすることができます。中にも攻撃の届く距離が決まっていて、体の長さも約3分の2ですから、ちょっとこのハーブの長さ気になりますね。持ち上げてみますよ。はい、よいしょ。ハブの牙が4本あるの見えますか？見えづらい方ね、横の模
ください。それでは続いての場所はあちらです。さあ、なんやね、怪しげな赤い布をかかった箱が見てまいりましたよ。さあ、箱の中にはじゃじゃじゃんと、はい、またもや登場です。中にはハグが入っています。じゃあまずこちらご覧ください。ハグには人間にはついていない特別な感覚器官がついてまして、目と鼻の間の
ラフグミヘビ。エラフシスネ。とても性格のおとなしいヘビで、素手で捕まえても噛むことってほとんどありません。ですが毒ヘビでハグの約15倍増というね、ものすごい強い毒持ってますので、皆さん海で見かけてもね、近寄らないようにしてください。そして対抗するのは上のマックス。マックスはいいのから、ネズミやハグを退治するために沖縄県にやってきました。ですが実際にハグを取って食べているところ見た人はいません。今では沖縄県の貴重な生き物たちを取って食べちゃってるっていうのと、増えすぎてマングースが退治される側になっちゃってるんですね。何しにやってきたんでしょうか。こちらから毎日水泳部員として頑張っていただいております。それではあちらまで泳いで競争なんですが、皆さんどちらが勝つと思いますか。マクス、マクス人気かな。それでは予想してもらいましょう。システムバスマクススイミングレースということで、ウィッチスピナーウィナーズマクス。マクスが速いと思う方手を挙げてください。じゃあ数えますよ。こちらです。はい、こちらコブラの仲間
作れない。じゃあ普段